はい、猪俣が文献紹介を始めさせていただきます。今回は、シルバさんが、NAACL 2010で、のワークショップですね、スチューデントリサーチワークショップの方で、発表されています、Fine Tuning in Brazilian Portuguese English Statistical Transfer Machine Translation Barber Tense ということで、これは、ブラジルの方が話される、ポルトガル語と英語の、機械翻訳 において、チューニングを施しまして、精度の向上を図ろうというものになります。で、この論文ではその中でも、バーバルテンスということで、動詞に着目しているという内容になっています。それでは、紹介をさせていただきます。はい。で、概要です。先ほど言った通りにブラジリアンポルトジーとイングリッシュの機械翻訳になっています。で、これで、バーバルテンスというものを考慮して、統合的なルールを、新しい統合的なルールを提案しています。これによって、変換を行うということになります。で、最後に、ルールを追加したことにより性能が向上したということで報告されています。はい。で、初めに、先ほど着目すると言いました、バーバルテンスというものについてです。バーバルテンスということで、これはその自分で訳したものなのでちょっと日本語の方は曖昧なんですけど、日本語で言えば、動詞の語形変化にあたるものです。で、これも、過去に、これは言語学ですかね、研究がされていまして、で、各言語というものには典型的なバーバルテンスというものを持っていますと。で、この典型的なバーバルテンスというものはこの下の4種類ありまして、ムード、ボイス、アスペクト、パーソンというものの4つです。日本語で言うとムードというものは、直接法や仮定法、命令法といった、文法の用語になります。ボイスは能動態や受動態といったもの、アスペクトは完了層、非完了層、それが終わっているか終わっていないかなどの、状態を表すもので、パーソンは一人称、二人称、三人称ということになります。はい。で、今回はポルトガル語と英語の翻訳ということなので、この2つについての、違いというものを、述べさせていただきます。先ほどは、典型的な、バーバルテンスというものがあると言いましたが、これはあくまで典型的なものであって、もちろん各言語には、違いがありますので、異なる点が、生じてきます。で、これは、その異なる点の相違の1つ目のムードに関してです。上は英語の、ムダルバーブということで、先ほど言いました、少し戻りますが、先ほど言いましたこの直接法や仮定法などといったもの、これは英語は、豊富な、語数を持っています。下に書いてありますように、キャンやクッド、ウィルやウッドなどの、豊富な、動詞を持っています。しかし、ポルトガル語では、これは、インディケーティブかサブジャンクティブか、この2つということで、これがどちらかによって、語形が変化するというふうな情報しか持っていません。これによって、情報の変化というものがこの2つの、言語間で生まれてしまいます。次にもう一つの違いとしまして、バーバルフォームということです。これは、もちろんその語形が変化するわけですので、その語形というものがどういうふうな、フォーマットに従っているのかというものにです。これも、過去に報告されたものでありまして、英語であったら、ほとんどのものが、こういうふうなものに従っているということになっています。で、これは、ベースというものが、動詞の、元の原型ですね。それに、三人称の S がついたり、過去形になったり、ing や ed がついたりなどという、変化をします。で、下の方のポルトガル語では、僕も詳しくポルトガル語わからないんですが、下のような変化が起きるということになっています。これも、情報の違いが生じる原因になります。はい。で、今回はその、原因が生じるということになりますので、それをできるだけなくしたい、両方とも、1対1とまだ言いませんが、等しいような状況で、変換を行うことで、翻訳の精度を向上しようということになります。はい。で、次に、実験に
の手順についてになります。まず最初にコーパスについてです。ポルトガル語の、活用は3種類ありまして、それを3つのクラスに分類しています。1つ目は、動詞の最後に AR がつく変化をするもので、2つ目は ER がつく変化、3つ目は IR がつく変化ということで、動詞の活用の、変化の種類によってクラスを分けます。で、これらについて各一つ一つにコーパスを作ることを、目標とします。で、これは、次はコーパスの作成手順についてです。コーパスを作る際には、先ほど言いました通り活用に種類がありますので、その活用をまず、抽出します。で、その活用語が含まれる文というものを、取り出してコーパスを作成します。この研究では、Google のウェブページから頻度上位100語の動詞を抽出しまして、で、それが含まれる文というものを取り出します。これには、ルールを設けまして、プログラムを組みまして自動で抽出したと報告されています。で、ルールは以下の3つ、 ABC の3つです。活用語がであること、で、ポルトガル語であること、で、ブラジル語のウェブページに存在することということに、ブラジルのウェブページ、ポルトガル語で書かれているブラジルのウェブページを対象としています。で、次に、抽出しました、文ですね、それを、人手で英語に翻訳しています。これによって合計で163文の文を獲得したと報告されています。またその中で最も頻度が高い語が含まれる文というものは3文以下にするという条件付けも、されていました。次に、翻訳を行うフレームワークについてです。これは、図を見れば、図を見ていただきたいのですが、ソースのインプット、元の原文がありまして、それで処理を行います。で、先ほど言っていた、変換を行う際のルールや、文の語彙の情報などを用いまして変換を行います。で、その後で言語モデルや組成などを用いて、翻訳を行うということになります。これは詳しいことは、機械翻訳の、より詳しい、情報、文献があると思いますので、それを参照していただきたく思います。はい。で、実験の条件についてです。実験の条件として、語彙の、レキシカルプレザルとかで語彙の情報については、ユーロパルという、コーパスから、抽出し、フォーマットを合わせたものを用いております。で、モルフォロジー、形態層については、JSPEL という、ツールがありますので、それを使用しています。で、変換する、ツールですね、トランスファーエンジンは、アベニューグループというものを、用いています。で、最後にデコーダーでは、レフトゥーライトデコーディングというものを行っています。はい。次に、評価指標についてです。この実験では評価としてメディアというものを使用しています。これはユニグラムのプリシジョンとリコールの調和平均を取ったものというふうに、紹介されていました。で、メディアでは、0から1までの、値を取りまして、数字が高くなる1に近づくにつれ、人間が手で翻訳した、正しい文に近づいていくというふうな指標になっております。ここまでが、一通りの実験の手順です。で、この論文ではここからさらにチューニングを行いまして、精度の向上というものを図っています。次はそのチューニングについてです。ここでは、新しい、統合的なルールを追加し、性能の向上を図るということです。先ほど言いました、バーバルテンスなどの情報を用いまして、ポルトガル語から英語に変換する際に足りない情報を補う、そして正しく変換するということを行っています。これには、統合的なルールというものを人手でいくつか追加を行います。これによって、先ほどでは113あったルールを152に増加させることができたと報告されています。で、いくつかのルールというものでは、1つ以上の活用を、扱うようなルールもあるとのことです。これが、その統合ルールの例となります。1文目の VP2 というものはルールの名前です。
まあ、2番目なんですかルールの名前となっております。で、ここで言う、SL、TL というものは S はソース、T はターゲットということで S がポルトガル語、T が、英語の、バーブですねになっています。それを、この例ではバーブからバーブへという変換を行います。で、X というものは活用語を含むセンテンス、ポルトガル語の文になって Y というものが、ターゲットの英語の文です。で、この0、1の添え字は、それの文頭からの、単語のナンバーになっています。ここでは、X1 のテンス、まあ、X というセンテンスの1番目の語に、情報を与えています。プレゼントであると、時制は現在である。そして、仮定法ではない Not Subject と書いてありまして、で、あとターゲットの方も対応しています。で、まあ、こういうふうないくつかの情報を持たせることにより、ポルトガル語に足りないような、英語に変換する際に必要な情報というものを得ています。で、これらのプレゼントやら、こういう情報は、ソースの、それソースのコーパスの方から得たというふうに、説明してされていました。はい、結果についてです。この結果を見ますに、最初のコーパラというものはコーパスで、まあ、その語形の変化によってクラス分けをするというふうに、説明した通り3つのコーパスが存在しています。で、それぞれに対して、このシステムインザイニシャルというのは、イニシャルは、ルールを追加する前のシステムになります。で、カレントというのが現在ということで、153の新しいルールになったシステムのことです。で、これを見ますと、セカンドとサードの、コンジュケーションクラスコーパスの場合は、見ては、まあ、精度が向上していることが分かります。しかし、ファーストコンジュゲーションの場合は、逆に精度が下がっています。で、これの原因としては、この1番目の語形変化というものは外来語のようなものが多く含まれるということで、2番目3番目との傾向が少し異なっているということが、説明していました。で、次に、全体的な、システムの評価についてです。で、先ほどは、Google から取得したコーパス、文でコーパスを作ってそれを使用していましたが、次に、この FAPSVP マガジンというものを用いています。これはオンラインで、公開されています、バイリンガルの、まあ、確かポルトガル語と英語の2言語間、2言語で、同じような記事というものを紹介しているようなページになっています。で、同じような章でここから、415文を抽出しています。で、同じふうに、システムに適用しまして、ミーティアにより変、評価を行います。これが、適用後の結果になります。で、一番左の、コーパスっていうところは、何ですかね、人文ですかね、まあ、何らかのセクションがありまして、そこから、文を抽出したということです。で、同じくイニシャルカレントっていうのは、ルールを追加する前と後のことです。で、これにより、このコーパスを使った場合は、著しい変化が見られたという報告がされています。以上です。発表を終わります。ありがとうございました。